皆さんどうもこんにちは、風鈴です。僕が今何をしているかって、実は女子会で出すケーキを焼いています。いやー、生地を作る時に卵を入れ忘れて、生地が生クリーム状になった時は焦ったけど、後から卵を入れたらちゃんとした生地になってくれたし結果オーライってことで、さて、焼き上がるまでお茶とか準備しないと。来ましたー、女子会のメンバーがもう来ちゃったー。てか、もうそんな時間、やばいやばい、どうしよう。少し準備にぐだりましたが、女子会を始めましょう。早くやろうぜ。私は女子会なんて、アルさんのところでやって以来かな。しかもこっちではお菓子も出るなんて。まあ、蜜を避けてくれっていうのは謎だが、まあ楽しもうじゃないか。では、今回のテーマを発表します。今回のテーマは、風鈴さんのことをどう思っている、です。なんでテーマがそれなんだ？いやー、風鈴さんのご相棒さんのところで行われた、第1回女子会のテーマはそれなんですよね。というわけで第1回目は、便乗しちゃおうというわけです。今更ですが今回流行りのオンラインでやっていきますよ。では、まずはゆうぎさんから。風鈴のことか。初めて楽しい喧嘩をしてくれたやつかな。喧嘩？ああ、あいつは生身で私の拳を食らったのに、平然と起き上がってきたんだ。私は噂では聞きましたが、遊戯さんの拳を食らって生きているなんてほんと信じられないですよ。普通の人間なら、全身砕けて死んでもおかしくないくらいなのに。いや、砕けるっていうレベルじゃないだろ。で、死んでも後悔するなよ、と、聞いたら風鈴はなんて言ったかわかるか？逆に遊戯さんの拳を食らって喋れたんですか？あいつは普通に喋っていたぞ。いや、その時風鈴は両腕とあばら骨が数本いかれていたから、相当我慢していたと思うぞ。話を戻すと風鈴は私の問いに対して、一度きりの人生、怖いのは死ぬことじゃなくて、退屈なこと、と、ニヤつきながら言っていたな。その時思わずハンデとして持っていた杯を落としてしまったな。そういえば遊戯さんは、杯に酒を入れて戦うという、ハンデ戦をよくやっていましたもんね。遊戯がそんなドジをしでかすなんてほんと信じられなかったな。喧嘩には負けちまったが、面白い奴に出会えてよかったと思うな。少し昔話もしてしまったが、風鈴に対してはそんな感じだな。風鈴はトカゲ並みの生命力があることがよくわかったよ。あながち間違ってはいないが、突っ込まないでおくな。次にスイカさんはどう思っているんですか？風鈴のことか。私を居候させてくれるやつかな？確かにそれは言えてるな。もう長いこと風鈴の家に居候しているもんな。そもそも、なんでスイカは風鈴の家に居候なんかしているの？あ、それなんですが、いろいろ訳があるんです。まあ、詳しくは話せませんが、単に一人暮らしが寂しいからです。おい、余計なことを喋るんじゃねえ。私の話はもう終わりだ。終わり。それじゃあ次。風鈴のことか。アニメのビジネス用のパートナーかな。まあ、間違ってはいないな。ふふ、冗談冗談。面白い知り合いが多い人間かな。私が出すアルメがやってくれない仕事も、いろいろこなしてくれるし。まあ、その仕事のほとんどが私たちのような妖怪や鬼ではない人害に関わる仕事ばっかですけどね。食われかけたとかよく聞くしな。そりゃあ、人害の町の住民にとって、人間は貴重な食料だからね。たまに人害の町に飲みに行くことはあるが、普通にいい奴らばっかだぞ。それはただ住民の奴らが、お前にビビって気を使っているだけだぞ。怪力乱心。ってみんなに恐れられているよ。怪力乱心。遊戯さんの二つ名ですね。そんなに私怖いか？人外の奴らがビビるくらいだし、怖いんじゃないのか？そんな。遊戯さん気を確かに。風鈴は最近人外の町の奴らと溶け込めている型の奴らだとどうなんだろうな。絶対住民の方たちの餌食になりますよ。頭が狂ったカオスな奴でもか？今後も自分から餌になりに行っているだけですよ。あ、でも今度ユーゲンベルグで年に一度のお祭りが開かれるんだけど、その時なら人間を連れてきても大丈夫かも。みんなお祭りで気分が浮かれているし、それを聞いたら風鈴さん、誰かを連れてきそうですね。連れてくるなら騒ぎを起こさないやつだな。あ、話がだいぶそれたが、分野は風鈴をどう思っているんだ？そうですね。ネタを提供してくれる情報屋ですかね。おかげさまで私が出している新聞は、町の方たちから好評をいただいておりますし。そりゃ、昔は号外ばっかだったし、内容がインチキばっかだったしな。インチキとは失礼な。もう、この話は終わりです。もし続けるなら先ほどスイカさんが言っていたこと、新聞のネタに取り上げますよ。ああ、それはやめろー。お、なんか盛り上がっているねー。ふふ、たまにはこんな女子会も悪くないかも。このご時世だからリモート女子会になったけど、楽しんでいるようで何よりかな音符。それにしてもいいことを聞いちゃったなぁ。祭りの日付は後で調べるとして、早速手紙を書こう。おや、今から楽しみだなぁ。